じたら全然早いわ。もう直線がもう抜群に速い。1本目はオーバーを出しすぎた風間、早めのシフトアップで今度はクレバーなドライビング。ストレートで離されたアキラだが、コーナーでは互角以上の走り。俺は立派なもんだよね、 GP スポーツもバランスいい。回を追うごとに車もドライバーも進化する峠最強伝説。フロントガラス越しに流れる景色がヤバすぎです。峠マックス決勝は藤田エンジニアリングが怒涛の速さでぶっちぎりの勝利。